はい、どうも、都市伝説ミュージアムです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今回はですね、はいはい、死体洗いのバイトのですね、コメント受けをさせていただきます。はい。かなりですね、うん、ちょっと怖い、うん、まあ、実体験から、うん、闇バイトの情報まで。なんかね、結構、あれよね、死体洗いだけじゃなくて相当数来ましたね。これたくさん来てるんですよ、うん、はい、ちょっと読ませていただきます。はいはい、電柱14143ですね。はいはい、はい、ありがとうございます。小学校の先生に一番怖かったがいいバイトは何ですかって聞いたら、先生の友人が身元不明なご遺体を発見するバイトとおっしゃっていたと。うん、うん、写真を渡されて、うん、プールいっぱいのホルマリンから浮いてくるご遺体を、うん、特殊な防護服を着て探すという話。なんだそや、うん、一体発見につき5万円らしいですと。要はホルマリンのプールの中にたくさん遺体があると、うん、その中から目的というかターゲットの遺体を探さなければいけないというバイト、うん、身元不明の遺体をストックしてるってことじゃない。全体というかもう分かんないからどれなのか、うんうんうん、でなんか身元不明だけれども、うん、もしかしたらそのご遺族とかがもしかしたらって来られてて、うん、分かりますかみたいな感じなんじゃん。うん、ね、でも損傷するじゃん、うん、分かんなくなるかもしれない、ね、そうそうそう、それ見つかんのかなって思うよね。そうね、まあ、量にもよるか、まあ、そういったですね、うん、まあ話からこれも面白いんですよ。1991年から2年頃に通っていた学校、うん、す丸にある東丸大学の先輩からのつてで通称死体洗いというバイトの面接に行ったことありますと、内容は検体の標本のホルマリンの入れ替えに、伴う作業で、ケースの洗浄とホルマリンの破棄は危ないから先輩たちがやるので、うん、並べてある内臓から用意されたタオルでホルマリンを拭き取るというアルバイト。内臓を拭き取る、要は標本の、うんうん、にホルマリンがついてるから、ついてるからそれを、まあ、落とすってことだよね。入れ替えるから、うん、綺麗にしたいってことだよね。そう、うんうん、っていうものなんですって。ほうほうほう、まあ、先輩からのやっぱり、そういうつてで、なんかねやっぱそういうの多いよね、うん、口コミとか ね、うん、そうなんですよ。で次がですね、まあ、ちょっと近いんですけれども、稲葉志さんですかね、名前ね。そうそうそう、はいはい、ありがとうございます。ありがとうございます。某電車の会社からの依頼での遺体洗い、部位洗いをしたことがありますと、うん、損傷が激しいために感染症予防のために防護服をしっかり着用した状態での洗浄作業でした、うんうん、私はご遺体よりも防護服の厚さが無理でした。細かい砂などが皮膚に食い込んで取れないので、うん、洗浄時に取れなかった砂や石、ガラス等をピンセットで取らなければならず、うん、ご遺体を腐敗させないように、部屋は涼しいのですが防護服の中は汗だくになるので1日で汗もだらけになって痒い思いをしました。へー、うん、1体3万円かっこ部位が全部揃ってなくてもいい、状態が良くて30分から40分、状態が悪くて2時間近くかかることもありますと。終わると葬儀屋さんへ引き渡して終わり。へー、いうものなんですよ。これすごいですよね。でも防護服つけるんだね。そうそう、大体で電車でなんてね、やったのをまあ綺麗にするという、うん、でまずその遺体を拾うバイトがあるっていうもんね。あ、そうなんですよ、ね、そうそうそう、それとセットなのかな、もしくは逆、その後の部署こっから、うん、その石尾さん言ってた、うん、マグロ拾いなんですけれども、うん、葵春さんです。ありがとうございます。葵春、いいね。ね、友人から聞いたのですが、うん、同級生の女の子が警察官になって初めての仕事がいわゆるマグロ拾い、うん、しかもその頃は毛袋もせず、うん、素手で拾って全てのパーツが揃うまで終わらない最悪じゃんそれ。素手と聞いたら上司に、うん、当たり前だろお前、こんなんで値上げてたら刑事なんか務まんねえぞと言われたと。へえ、15年ぐらい前の話ですが、そう昔でもない、うん、素手とか違う意味で怖い。いや、ていうか2000年入ってるじゃん、もう。そうですね。いやいや、相当最近よ。えぐいですよ。それ最初にやらされたらやめちゃわない？やめちゃう。やめるよね。俺マジで嫌だな。マグロ拾いね、そうそう。まあ僕が、
直で見た時は駅員さんが、うん、そうそうそう拾ってました。警察っていうのと駅員っていうのと、うん、あとバイトその外部っていうのとかあるよね、はい、話として、うん、どれなんだろう。でも事件性があったらとかじゃない、物によるのかな、パーンと押されたとかさ喧嘩しててとかかもしれないですけどね、うんうん、もう次から全部闇バイト、あもうじゃあ死体は関係ない、はい、うん、もう闇バイトです、はいはい、かなりすごいんですよ、ね、これも募集しましたから、はい、うん、ナトアル14さん、うん、はい、ですね、ありがとうございます、うん、10年以上前に知り合いが体験した闇バイトは事務所の引っ越しバイトですと。おこれはすごいですよ、うんうん、簡単に言うと、うん、ヤクザが事務所を移転するときにケツ持ちしている暴走族の中高生を数人呼んで、うん、荷物の積み下ろしをするだけのバイトはいはい、はい、これ怖いよね、ありそう、ね、うん、1日2万円と昼飯代5000円で3日間あったそうですと。あ、まあでもそんな悪くないんじゃない、悪くはないですよね、うん、でも怖いよね、うん、その話を詳しく聞いたら昔引っ越し業者に頼んだ時にですね、うんうんうん、銃がポロリと出てきて口止め料で数百万かかってからあ、まあ、なるほどね、ケツ持ちしている暴走族の中高生を使うよ、中高生じゃない中高生か、うん、を使うようになったと、うんうん、であと羽振りがいいところを見せてヤクザ業界へのスカウトも兼ねているんですってよと。なるほどね、はい、でもさちょっと怖いのはさ、うん、持ってく最中に組長の大事にしてるもんとかをぶつけたりとかしてとかね、そうね、超恐ろしくないそれ、それこそさ銃パクるんちゃう、もうあとかね、出てきたらね、うん、問題になると思うけどそっちの方がねちょっと怖いけど、まあでも業者の方があれか、うん、数百万かかるっていうからね、まあ、確かにね問題あるよね、はい、いろいろ。次もすごいですよ、うん、もうパンチ強いのが続くんですけれども、ゴイケさんです、ありがとうございます、はい、死体洗いのバイトは知りませんが、うん、職場の友人が、うん、聞いてくださいよ、うん、精子を売るバイトをしていました。精子ってのはあの男性の精子、いやそれは生きる死ぬじゃねえだろうなそりゃそうだろう、精子を売るバイトをしていました、うん、精子は美意識の高い富裕層の奥様方に需要があるらしくと、うん、座薬のようにお尻に注入することで肌が若返るなどの効果が謳われているそうですとはいはい、はい、その友人はボランティアで消防士のようなことをしているという理由で高く売れるとのことですと、うん、ちなみに体育会系の仕事をされていたり現役のスポーツ選手の精子は倍以上するみたいですよと、うんうんうん、精子にもランク付けがあって、はいはいはい、健康体だというと、そう健康体の要は精子をカプセルの中に入れて、うん、それをケツからトンと入れたら、うん、もう美容効果がいいと、うんうん、すごいよね、クレオパトラの時代。まあだからそうね、うん、何が怖いってやっぱ女のその美の意識というか、そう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 、そこまでして綺麗になりたいんだっていうところ、いや怖いですよね。だからセレブの皆さんに言いますけれども、カプセルじゃなくて直入れがいいらしいですよ、うん、まあまあまあそうね、一応そういう説もある、ね、うんうん、はいはい、次なんですけれども、うん、望月あゆのさんです、ありがとうございます、はい、闇バイトというほどではないですが気味悪いバイト面接に行ったことがありますと、はいはい、当時私は高校生でメジャーな求人サイトにカットモデルで1万円ほどもらえるという仕事がありましたと。へえ、ね、うん、当時の世間知らずの私はこんなにうまい話があるのかと思い面接に行きました。確かに待ち合わせした相手はスキンヘッドで、服装も目立つ、いかにもヤバそうなオーラ全開の中年男性でした。ドタキャンしたかったのですが、携帯番号を知られているので怖くても、まあ、やむを得ず会うことにしましたと、うん、はいはいはい、過去のカットモデルたちの写真を見せてもらったのですが、うん、なぜか全員坊主頭で全員女性、ね、びっくりして、それは怖いね、もちろん坊主にする気はなかったのでそう伝えると、いや坊主にしてもビッグとかかぶれば問題ないし、しばらくしたら髪の毛生えてくるから大丈夫だよと笑顔で言われましたと、うん、カットした後は撮影をすると言われスタジオの場所も案内されたのですが、うん、もちろんお断りしましたと、うん、これ恐ろしくないですか、すごいね、そもそもカットモデルってお金もらえるんだと思って、うん、ああそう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 、あれただで来てくれるとかだよね多分、そうなんですよね、うん、で1万円もらって全員坊主なんですよ、うん、まあでも単純に坊主が美しいと思ってるおじさんっぽいけどね。いや俺さそれで思ったのがさ、需要あるの、前さ岸本さんとさちょっといかがわしい DVD 行ったじゃない、どこ、うん、あのラムタラ、あ新宿、うん、行ったじゃない、うん、ラムタラでね、うん、なんか普通にアイドルもん売ってるところと、うん、もうえげつないの売ってるところあるじゃん、コアなね、コアなところ、うん、であの奥待ったところで2階でしたよね、うんうん、2階の奥の方行ったらさ、うん、なんかもうほんまに極物の極物のアダルトビデオしか置いてないのよね、そうそう、ああいうところでね、マニアものフェチとか、そうそう、でその中でやっぱり、うん、なんて言うんでしょうね、
こらきついなっていうものって購入するにしても、もうほんま普通のアダルトビデオと比べても高くて、数万円とか平気でするじゃん、そう3万とか4万とかする。その中で2人で話したのが、あのチンコ蹴りもあったけど、金蹴りね、蹴るだけの、うんうん、あったけど、その中でさ、あの女の子が髪の毛を坊主にするだけの、あったかも、 DV あったよね、俺それじゃないかなと思って。ああだから、うん、とん坊主にしてるところをじゃあ撮ってるんだ、隠し撮りとかで、バリカンで、それはあるかもな、裏見たらさ、バリカンでただただ女の子が刈り上げられてるだけ、だからここしか映んないのよ、首から上しか、そうそう、刈り上げられてるだけっていうのを延々とずっと流し続けるっていう、はいはい、いろんな女の子のね、うん、感じだよね、それじゃないかなと思って、それはあり得るな、確かに、ちょっと怖いなと思って、だからもしかしたら普通のアルバイトというか、まあ闇バイトをしてるような感覚かもしれないけど、それだけじゃなくて実はどっかで撮られてて、どっかでその動画自体も使われてるっていう二次使用じゃないけれども、っていう恐れもちょっと俺は懸念した方がいいんじゃないかなと思うんですよね。確かに、ね、闇バイトは、っていうのはあって、でも普通の求人に載ってたっていうのが面白いね。そうですよね、そうそう、普通にじゃあ行く人多いんじゃないのっていう、で私もね実は闇バイトしたことがありまして、なんだ、はい、あの、まあ、田舎の話なんですけどね、まあ、ある田舎行きまして、で夜中のね12時ぐらいに集まってくれって言われるんですよ、ああ分かりました、分かりました、あと集まるんですよ、まあ、富豪の家ですよ、ものすごい家富豪、で畑があるんですよ、ね、でそれがね、あの結構なんでその富豪はその畑で食ってないんですけど、その中のおばさんかなんかがその畑作ってると、耕してるって言って、で収穫の時期だと、収穫の時期が、まあ、数日後迫ってるんだけれども、それまでにイノシシに食われないようにしたいと、だからイノシシ除けしてほしいって言われて、傘持たされて、朝方来るんですよイノシシが、それに向かって傘をファッて刺してその追っ払うってことですね、そう富豪が作ってる田んぼの、まあ、物いろいろを守るっていう仕事がありましたね。それさ、人じゃなきゃいけないの。いや、もう欠かし方でもいいと思うけど。欠かしとかでいいんじゃないの。でも食われたんじゃない前。置いといてね。そう。だから結構荒らされてたもん。畑は。なるほどね。で、まあそれを守るっていう仕事がありましたね。数人で。いくらなの。これはね、一夜で2万とか。おめっちゃいいじゃん。そうそう。で、10時ぐらいまで。朝のね、朝ね、朝の10時ぐらいまで、だから10時間ぐらい、うん、いいじゃん、高速って言っても、うん、そう座ってりゃいいんですよ、うん、で来たら傘バンって刺してって、そんな頻繁に来るわけじゃないでしょ、1時間に1回とか、まあ、1日だけやったけど、1回も来なかった、でしょ、じゃあ座ってただけで2万もらえるってことですか。でもあれも二次使用で、何のこっちゃわからないイノシシに怯えながらずっと震えてる男性を実は撮っててああラムタラで売ってるんじゃないかなと思って、フェチがああ、安心していいよ。あのラムタラ潰れたから。ええそう。そうそう。いつ？最近。そうなんです。この影響で？この影響で。そうなんですよ。じゃあラムタラじゃなくても全世界に俺のイノシシにビビってる、傘持ってこうやって怯えてるっていう DVD が出回ってるかもしれないわ。あのマニアックがどこ行くんだろうなとか思いながらね。そう、ね、ちょっと感慨深いんですけど。直に売ったりとかもするらしいですからね。あの太ってる人っていうのがね。すごい需要があるから、かなり太ってる人は、ね、そうあの町で捕まえた男と、まあ、一夜ともにして、それを盗撮してて、それを自分で売るっていう動画を、要は自分自撮り用ってことでしょ。そう、それもあるから、ありそうだね、すごいっすよね。奥田秀夫さんのね小説の中のララピポっていう中でも、その太ってる人が DVD ね自分で売るためにセックスシーンを撮って、動画を売るというシーンもありますから、だから多分あれもね、もともとある話を聞いたのに多分小説に落とし込んだと思うんですよね、奥田さんも。なるほどね。だから闇バイト結構ね、いろいろ種類があって恐ろしいなと僕はコメント見ながら思いましたね。そうね、てかあの結構多いんだね、みんなあるんだね、そういう話。そうそう、すごいなって。で身の危険知っているにもかかわらず、やっぱお金がいいから割がいいから行っちゃうっていう、そういうのもね怖いし、いや素晴らしいですよコメント、本当にありがとうございます、ね、本当に僕はもう家宝にします。このコメントを全部スクショして。で、はい、おそらくなんですけど、YouTube のコメントにはとてもじゃないけど書けないって内容もあると思うんですよ。そういうのは、そう、ね、メールで送ってもらえると、僕らだけで楽しむっていうこともできますし。何件か来てましたよね。ちょっとここでは言えない、はばかられるような、メールが何件か来てたんで、そういうのも全然お待ちしておりますので、ぜひぜひ、今後ともよろしくお願いいたします。以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。これも動画。20歳未満の方はちょっと、あのこの後見るの覚悟はいるかなと思いますんで、
二十歳になる時にこれを覚えていると、まあ不幸が訪れるとか、うん、まあ死ぬとか。あ、そういう意味か。はい。